ここは名古屋市中区にある焼肉夜桜オース店。さあやってまいりました、ね、この前のツーリングの、はい、時に来るって言ったこのね、夜桜焼肉店夜桜オース店さんにやってまいりました。やってまいりました。外は明るいですけど中は暗いっていう多分そうです、ね、こういう作りで、ね、お待たせしました。夜桜の店長ですか。はい、お待たせしました。こちらは炙りの肉寿司になります。何肉寿司です。肉寿司、はい、肉寿司、はい、入ってみましょうか、はい、まずは、はい、それはあの木本君からこれを食べて、はい、食レポの感想を一言言ってもらいましょうかね、はい、いいんだこのままで、はいはい、ついてるついてます。肉はこれ何の肉ですか。これは宮崎牛の三角バラになります。おっ、今サビをサビが来たね。サビが、はい、サビが今ずんと来た。はい。お？なんかこうどうですか？ミラクル。ミラクル。ありがとうございます。ごめんなさい。ごめんなさい。三角。三角。何を？宮崎牛の。はい、三角バラです。はい。三角バラ。うわ。お本格的ですね。なんか味わいを。お、マユですよ。ちょっとこのままパクリかとかネタをそれまず舌で味わいたいから逆に乗せます。もうちょっと炙ってもいいかな。まあだからこの肉とご飯のハーモニーはいいね。ありがとうございます、うん、続いて炙りの特上スライスユッケをいただきます。はい、普通にミラクル。普通にミラクル美味しい。すごいとろける感じで、そうですね、はい、本当とろけるですね、本当その感じだった、はい、これいいよね、うまそうですね、うまそうです。やっぱり体格も明日の正義になります。なんですか、意味が真っ白くなるんで一番ダメだと思います。いわゆるお蔵入りと言います。すいません、失礼しました。あ、多分最初からいなかったことになった。この卵と、はい、このネギ、はい、このハーモニー最高ですね。とろけてくる、はい、続いてはこちら SNS 映え間違いなし夜桜名物五種盛りです。これどこの基本は九州の宮崎牛のセットで取ってるんで今回宮崎牛のものが多いです、はい、これ何からいったらタンから。タンから、はい、ちょっと僕もタン焼かせていただきますんで。あ、本当。まずは特上のタンからいただきます。分厚いタンを、うわー、うまそう。これは宮崎さんだね。はい、この店であのやっぱ国産牛にこだわるというのは何かあるんですか。そうですね、ずっと精肉店で僕働いてて、で和牛ばっか触ってたんで、まあ、和牛、黒毛和牛が、あ、はい、まあ、それのあれで焼肉が欲しいなって。そうです。どこの銘柄のやつが好きとかはあるの、はい、逆に焼肉屋さんのオーナーとして。ああ、銘柄ですか。銘柄は、いや、あんまり関係ない。宮崎は好きです、特に。はい、結構安定してるんで、刺し加減も味も安定ってやっぱ肉であるんですか。はい、そうですね。塩だな。はい、じゃあ、木本くんの食べる食レポお願いします。宮崎さん、宮崎さんのあのタンって僕ちょっと初めてなんですけど、すごいなんかの食感が良くてですね、歯ごたえシャキシャキしてすごいプリプリですよね、うん、はい、美味しかったです。ありがとうございます。はい、
それでは、はい、はい、どれがうまいですこのね、はい、タンと、はい、このタンのハーモニーサードプレイです使うか使わないかはあんたの時続いてシャトーブリアン金粉乗ってます。金粉はこれ焼いちゃっても大丈夫？はい大丈夫です、芯焼いても大丈夫です、はい、食べたくね、金粉焼いたら水銀になっちゃうとかないよね化学反応、はいはい、体に大丈夫です、はい、全然もう大丈夫です、問題ない、はい、こんだけ分厚いと、はい、もうステーキ食べるのと同じ感覚、そうですね、もう本当ステーキと同じ感覚ですね、だよね、はい、このトングのゴールドっていうのはだからあるんですか、やっぱり何か、そうですね、ある、はい、風水的なもんで、あー、はい、そういうことね、はい、おー金を使って、はい、おー、よし、じゃあまた来るよ、はい、来ました、お願いします、これ、これ宮崎牛の、はい、シャトーブリアンです、シャトーブリアン、ヒレのど真ん中の部分、ヒレのど真ん中、はい、これも最高、はい、つまんでパラパラっとかけていただいて、そうですね、はいはい、ガブッと、いきます、いただきます、うん、うん、あ、どうですか、いや、すごい、脂身もなくもう赤身だけっていう、なんかすごいさっぱりしてる、そうですね、塩でいきます、いかがですか、噛む必要はないな、これは、お、確かにな、そうだ、やってみたらあんま噛んでない、そうですね、入れ歯の方でも全然、はい、はいはい、柔らかいもん、はい、こうあんだけ焼いてる、そうです、うん、なんじゃシャトーブリアンとポリデントのハーモニー田内くんね、はい、難しくなってきましたよ、いや、美味しい、ラグに行ってよ、ラグに行ってよ、これこれなんでみんなこう食べるときしかめつらして食べるの考えてるんですか、考えてる、味わってるって言って、本当にポケットに入れて持って帰りたいぐらい、うるせえCM の後も食レポ続きます。それでは希少部位のイチボをいただきます。イチボの方がイチボ言ってますか、絵的に、絵的に、はい、インパクトが、うわステーキですね、はい、これも本当ステーキ、あー、これって真ん中にこう筋が入ってるのは焼きやすく、そうですね、焼きやすくも食べやすくもなるので、これはタレで、タレだ、これタレでいきましょう、真っ白、飯が欲しなきゃね、はい、ね、はい、ちょうどここにお肉の肉汁が出てきたんですが、上に出てくるんだ、これひっくり返す時のタイミング一番いい時なんで、これも焦げ目が、おタレ、イチボ、はい、これはもう飯でしょ、バウンドさせてね、イチボどうですか、はい、タレっていう、まあ、タレとか塩とかの前に、はい、めちゃくちゃご飯になる、やっぱりアスリートの食い方、そうですね、米の食い方が、ああ、んいや、うん、食いっぷりがいいです、めっちゃ早い、はい、このね、イチボとご飯のコントラスト、はい、コントラスト最高、コントラスト、タレにつける、うわぁ、贅沢、ヤスオくんの、カツオくんのご飯、はい、飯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 、はい、ライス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 、ちょっと暴れてますね、ライス、はい、今、あれ、注入された炭水化物が、なんか出てきました、炭水化物が注入された、ハーモニーおかわりお願いします、
意味が。続いては上ハラミ。重たいですね、はい、もう厚切りでかなり重たいです。タレでこんな、はい、どうですか、重たいですか。めちゃくちゃプリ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 ですよね。なんか歯で噛むでしょ、あのトランポリンみたいに戻ってくる。駆け込み方がすごいですね。アスリートですから。うちのお父さんな、はい、これぐらいの飯の、はい、で目指し1個でそのご飯1杯食べちゃう。すごい、うまいな。どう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 、おいしいですね。分量分量わざ上品ぶって食ったらな、上品ぶってバーッとかけとんね。意外となんかクリップリやったより全然、まあ、悪いよね。上ハラミと噛むともうフロントリフティングで、フロントリフティング上がってます。何が口までは、フロントリフティングで分かりづらい。最後は唐辛子です。よくやる、よくやる、よし、来ました、唐辛子。はい、コパクト、そうです、うん、ヤクさん、はい、聞こえてきました。何を聞こえてきました。どういう唐辛子のサウンドが。うまい、これ分かりづらいけど、分かりづらいけど瞬間聞こえてきたもんね。あ、うん、買うとあるな。やはり、やはりいった、すごさ、うん、まあまあ美味しいな。ありがとうございます。最後は上からかかそうです、大丈夫になりましたね。でも詰まっちゃってるね、本当に。さあ、今回、ね、はい、焼肉店、夜桜さん、はい、オーステンにやってまいりました、はい、ね、大変こう美味しいところ、そして、はい、ちょっと高価な部位を出してもらいまして、勝負でしたね、堪能しました、はいはい、どれだけのお客さんにこの美味しさが伝わったでしょうか。いや、めちゃくちゃ伝わったと思います。本当にか、ハーモニーなんで最高の褒め言葉じゃない。大丈夫です、大丈夫です。2枚からでもこれを思い出してやってますので、こう記念日とかデートとかお誕生日の時に使っていただいたら嬉しいかなと思います。今回こういういいお肉を用意してもらいましたね、はい、ね、はい、リーズナブルなお肉もありますので、はいはい、ぜひ夜桜さんには、足を運んでもらいたいと思います。焼肉夜桜、薬師寺流見たよで何かサービスがあるかもしれませんよ。ぜひお店に行ってみてくださいね。